NHK 大河ドラマどうする家康特別編解説。本多正信、家康の最も偉大な家臣、宗従を超えた友情と幕政への貢献。天文7年1538、本多正信は父本多利政、三河国で祖父の代から松平氏の譜代を務めた家柄で、松平氏家臣の次男として生まれます。母は家康の祖父松平清正の次女でした。代々通称を八八郎と言い、松平氏の家臣として正信もまた幼い頃から4歳年下の家康に仕えていました。反逆から流浪、桶狭間の戦いの際には今川義元の命で丸根砦を攻める家康に従い、その合戦において膝に傷を負って以来足を引きずるようになったといいます。しかし永禄6年1563年、三河一向一揆が起こると、一揆方の武将として弟の正成と共に家康に敵対します。一揆衆が家康によって鎮圧されると、徳川氏を出奔した後加賀国に移住します。三河を出た後都へと向かい、その後加賀に赴いたとされています。また加賀では一向一揆の将として迎えられたとも言われ、そこで織田信長と戦ったともされています。この後大久保忠世の取りなしにより徳川氏に帰参することとなります。はじめ鷹匠として仕えたといいますが、帰参時期は諸説あって定かではありません。早ければ元亀元年1570年の姉川の戦いの頃、遅くとも本能寺の変の少し前の頃には正式に帰参していました。表舞台へ。天正10年1582年、本能寺の変が起こって信長が死すると、当時堺の町に滞在していた家康は伊賀越えを決意します。この時正信も伊賀越えに付き従ったとも言われています。しかし判明している34名の伊賀越えに同行した中に正信の名はありません。その後天正神武の乱を制した家康が旧武田領を併合すると、本多正信は奉行に任じられ、甲斐信濃の実際の統治を担当します。そこで本多正信は武田家臣団を取り込むため、本領安堵と引き換えに徳川家臣団への参集を呼びかけたのです。天正14年1586年、家康が豊臣秀吉に服属すると、秀吉の推薦で家康の重臣たちにも叙い任官がなされ、本多正信も15位か佐渡守に叙い任官されます。天正18年1590年、小田原征伐後、家康が秀吉の命令で関東に移ると、本多正信は相模国玉縄現鎌倉で1万石の所領を与えられて大名となります。慶長5年1600年の関ヶ原の戦いでは、徳川秀忠の軍勢に従い信濃上田城で真田昌幸の前線および川の増水に遭い死産します。この時正信は秀忠に上田城攻めを中止するように進言をしたが、受け入れられなかったと言われています。慶長6年1601年、家康が将軍職に就任するために本多正信は朝廷との交渉で尽力したと言われています。慶長8年1603年に家康が将軍職に就任して江戸幕府を開設すると、家康の側近として幕政を実際に主導するようになります。慶長10年1605年に家康が隠居して大御所となり、秀忠が第二代将軍になると、本多正信は江戸にある秀忠の下で幕政に参画します。慶長12年1607年からは秀忠付の年より老中になります。最後元和2年1616年4月、家康が死去すると家督を嫡男の正純に譲り隠居して
一切の政務から離れ、6月7日に死去します。享年79歳。遺骨の一部は東京、浅草の徳本寺、東京台東区に納められています。また、ゆかりの本證寺、愛知県安城市には、江戸時代中期に建てられたとされる本多正信の供養塔があり、これが墓所と紹介されています。徳川家康と本多正信の逸話、家康がいかに本多正信を頼っていたのか、いくつか逸話を紹介いたします。関ヶ原合戦の前、石田三成が加藤義明七将に襲撃されて家康を頼った時、本多正信は深夜に家康を訪れ、三成の助けを請います。殿、石田治部三成が助けを求め、訪れております。どうなさります?すると家康は、ほほう、そうじゃな、わしはな、今考えておるところよ。とだけ述べます。わかりました。それだけで正信は、家康が何を考えているのか理解しており、その後、正信は自ら行動するのです。まさに阿吽の呼吸だったのです。関ヶ原の後、家康は三成の嫡男、重家の処遇に悩まされます。敵の大将の嫡男だから、後世の憂いを除くために、殺すのが当たり前でした。しかし、重家は漱石に入って恭順を誓っていました。家康は正信に相談します。石田重家の処遇をどうすればよいかのう。他の事情はどうあれ、重家には赦免する理由があります。親父の治部は、我が徳川家に太鼓を立てましたからな。それを考慮すべきでしょう。太鼓とは何であるか。三成は西国大名を糾合して、関ヶ原という無用の戦を起こしました。そのおかげで、日の本六十余州は、すべて徳川家に服すことになったのです。わかった、正信の言うことには一理ある。家康はそう答えて、重家を赦免するのです。ある時、家康が側近らを罵っていました。そこに現れた本多正信は家康に言います。殿は何に腹を立てておられるのですか。家康はその理由を正信に伝えた後、誠に上様の仰せる通り、お前たちは何と馬鹿げたことをしでかしたのか。正信は家康以上に怒りを見せて怒鳴りつけるのです。家康も正信の怒りにあっけに取られます。そして、お前たちを大事に思われるからこそのご教訓なのだ。上様は、お前らの祖父や父の武功や忠義のことを、決してお忘れではないぞ。と取りなします。そして、お前たち、今日からますますご奉公に励め、少しも気落ちすることはない。上様もそのように思っておられる。と言って家康の怒りを解いたと言います。このように、本多正信は家康の信頼と尊敬を得て、幕府の重要な役割を果たしました。家康と正信の関係は、忠従を超えた友情とも言えるでしょう。本多正信は、徳川家康の最も偉大な家臣の一人として、歴史に名を残しています。本多正信の生涯についての記事をお送りいたしました。